本日のよろぴこやるなら今なんだったっけきらめけプレイボールよろぴこ。ほんまよ、まっすぐ前やし、横浜ベイスターズのニューレじゃないんですよ。そうですね、その印象はあんまりないいや巨人対僕横浜で12安打完封ってありますよ、うん、12安打完封、うん、すごいですね、横浜で何球投げてるんですか。そうそう球数の方が心配、でも打たれちゃなんか死ぬ間にゲッツー取ってみたり球数が心配になってくる。123球、124球で昔の人は平気だったんですね。平気ですよね、マジで面白いですよね。こんな方とはちょっと思ってなかったですね。でプロ野球選手、昔の人こんな人多いんじゃない。多いけど、だから本当だからね、亡くなった大杉さんとかさ、いるじゃないですか、はい、うん、そういう人たち話したかったなと思うんですよ、うん、大杉さんも面白い人だったしね、ハクさんはまた元気なんですかね。ハクさん向こうも向こうに行ってくる。僕が70ですから、ハクさん10上でも80だよ。あー、そうだよね。80なりゃ90だったら相当長寿ですよ。そうですね、あ、次は僕がハクさんですよ。あ、そうなんだ。スイープが白さんに教わってるの、ずっと白人さんに教わってる、向こうでね、韓国で、韓国で、はいはい、すごいですね、バッティングを教わってるわけ。はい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 、大下さん、大杉さん、張本さん、メンバーみたいな、どうもって言いたくなりますよね。まあ、黙ってこっち見てます。ああ、やっぱり三浦さんあたりでもそうですか。向こう、向こうからね、話しかけたらしないように。あ、向こうからね、どうもどうもで当時、張本さん、王さん、ロイ・ホワイトみたいな、ロイ・ホワイト、ね、うん、ジャイアンツで三浦さんがちょうどバシバシ行ってたじゃないですか、うん、で張本さんって、はい、で本当昔、小山さんですか、阪神の、はい、やった時に、どこ投げても打たれたらしいんですよ。ほんで、小山さんが、張本投げるとこないわって言ったら、うん、こう、まっすぐ投げて、コーン打つらしい。すっごかったらしいですよ、こうやって投げるとこない。やっぱバッティングすごかったんでしょうね。あの人はだって逆に言うと裏をすると、うん、狙ってくると反対に狙い返しますもん。はどういうことですか。バットをショート、昔あったんですね。キャッチャーもそうだけど、こうやって嫌な心配いたら、あれですよね、再ミスしてような感じでドーンってグラブ引くんですね。引かなくても、再ミスったらね、あー、まあ、カーブ待ってまっすぐ行ったら当たるんや、ね、はいはい、ね、まあ、昔の戦車、そういう人も結構いたんじゃない。あ、なるほど、ね、やってるとか。だから、いや、東京スタジアムがあった頃、うん、はいはい、東京ね、うん、だから、ね、昔って面白い。戦時の方かな、戦時の方で、うん、昔あの飯島さん 100m のあの人が入団した頃、はいはいはい、よく話いただいてますよね、はい、紅茶がパンってやってスタート切る、やだ切れないんで。野球って特殊ですからね、あの牽制は。でも足は速かったんでしょ。オリンピック選手ですよ。まあそうですけど、うん、さっきロイ・ホワイトって、あ、ロイ・ホワイト、あれヤンキーズの3番打ってましたからね、はいはい、僕が19かそこらの時にフロリダのタンパっていうところに教育リーグ行った時に、うん、ニューヨーク経由で行ったんですよ。そこにロイヤルズとヤンキーズのプレーオフがやってたんですよ。その時にロイ・ホワイトがヤンキーズ3番打った。その人がジャイアンツにね、来たんですからね。で、ヤンキースタジアム昔変形だったんです、はいはいはい、ポールが、ライトさんのポールがすっごい高いんで、うん、こんなポール何いるかーって試合見せてくれたんです。試合カッて、その分ブーンって、おい、いるなこれ。メジャーは見たのそこ一番最初だけど、うん、でも今はほらメジャー行けるようになったからね。そうですね、まあ、近くなりましたね、うん、そうですね、まあ、限られた 人ですけどね、うん、言ってますよ、もしも。いや、そうです。サンフランシスコ、一歩間違ってたら、いや、名前だけ言ってました。いや、大丈夫です。大丈夫です。大丈夫です。ガンガン投げてたかもしれない。ただ、本当にジャイアンツの三浦さんって感じですよね。いや、もう、そう、俺もそうやん。カープの高橋。そうですね。やっぱ、その強い人いますよね。うん、どこ行っても、そこしか残ってないっていう。いや、ですね。うん。思う。やっぱり一緒にやられてる方たちがすごいじゃないですか。王さんってどんな方ですか。王さんは皆さんから、王さんも長嶋さんも同じです。大体同じです。自分がノーヒットで帰る、何をすると、まあ長嶋の話すると
大阪で足に3-0、4-0、2試合連続打てないなとなると、よーい、どんどん始まります。バスが着きます。玄関に入ります。着替えて全部脱いで、え、全部脱いでいく。本当ですか。俺をそれ全部まとめて、部屋まで、部屋前を集めて、はあ、お疲れ様でしたとも、バットもスイングしてる。おー、フルチンで、おー、その前座れて、入ってた目の前、目の前プラプラプラして、病気でしょ。でそれが中畑清の監督になった時にフルチンでやれっていうのは中島の、あの、あ、そういうことね、うん、もう自分で金玉を締めろ締めろっていうのは、なるほど、はい、それも朝昼、まあ、朝夜やったら今度翌日のお昼にはそれまた同じようなスイングしてます。はー、王さんも同じです。王さんもですか。はい、王さんも、王さんはちゃんと吐きますよ。あ、王さんはちゃんと吐きます。うーん、でうわー、すんげえふくらはぎって、もうこんなでかいふくらはぎしてんだから王さんですよ。一本足できるはずよね。あ、ということですね。それでわーんわーんとスイングするんだから、あ、大変。でも初めて見た時に王さんネクストバッツアップでこんなスイングするじゃないですか。ダウンスイングこんなスイング、うん、おわっと、こんなよ。試合始まったらこっ、こ真反対になったもんね。ああ、なるほどですね。そのぐらいスイングが違う。おでもそうしないと修正効かないやろね。みたいなね、バンドコントロールとかなんかあるんでしょうね。うちの選手を上からしてバルッと振って増えます。言ってましたよね、なんかグルーンって。 あれは肩が出ないようにだし、こっちの肩が出るんで、はあ、多分そういう話ちらっと聞いたことで、こうやってやる、それをみんな真似するからそうです、ね、違いますよって、ね、はい、ちゃんと理由があるんですよってそういうことです。理由を知らないで、知らないでこんなことしたらダメですよってそうですね、うん、でも楽しいですよね、その時代のその話を。で俺はほら目から入ってるからね。そうですね、うん、だから性格も違うんですよ、王さん、長嶋さんも。ほう、長嶋さんは1回だけ食事に連れてやる、はあはあ、うん、宮崎の1回だけ食事に連れてやる、竹園の1回だけ飯食わしてやる、うん、王さんは一切連れてかない、同級生と一緒にしか食べないのがね、知ったやつと以外とはあまりしたくないんだ、うん、だからごめんなって、あの宮田に行ってもごめんなって行かないから、いろいろあるんですね。そう、あるんですよ。だからそれのついてるのが柴田さんとか末継さんとか、はいはいはい、そういう高田さんとか、あ、高田さんはこれ入んないんですよ。お、高田さんは一匹狼みたいな感じだから、どっちかというと。お、口は出すけど、あ、気も取るけど。長嶋さんが普通の木のバット持ってきて、ノックバットじゃないです、うん、木のバット持ってきてガーンと打って、取れーってガンガン取らすんだもん。サードからフォワードの球ライナーだもんね。ビャーンと行っちゃうし。でも本当に考えたらさ、はい、掃除でやっていいと思うけど、うん、その中でピッチャーって辛いですよね、うん、あのメンバーの中で辛いと思います。僕の初登板の時に名古屋球場、はい、うん、キャッチャー森さん、うん、はいはい、行きますと練習して、
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいねとコメントをよろしくお願いします。それではゲームセット、次回もよろぴこ。